は半分なんだ。リズムから来ました。どうぞお願いします。はい、ロンさんですね。ロンさんですね。ไปแล้วน้องはい。ロンだ。น้องさんおいくつですか？私25歳です。どこから来ましたか？海津から来ました。ロンさんは、日本人ですか？いえ、日本人じゃありません。僕は日本人だ。私は教師です。ロンさんも教師ですか？いえ、私は実習生だ。ロンさんはどこの実習生ですか？ทำงานเซ็นตาโน実習生です。これは何ですか？それは日本語のまあ、私はね、だけど、これは何ですか？それは本だ。誰のですか？先生の本だ。先生の本ですね。英語の本ですか？はい、日本語だ。thêm hỏi là gì? Ego no không desu ka? Đây có phải là sách về tiếng Anh hay là không? Không đúng không? Cái của mình là yeah. Nihongo no da. Nihongo no không desu ne. これは何ですか？私24歳です。これは何ですか？カバンだ。カバンですね。最後、あなたの先生は誰ですか？スン先生です。わかりました。失礼します。